皆さん、こんにちは。ご無沙汰しております、ベンマックスです。今日はですね、マットマンのすすめということで、私ね、最近キャンプをね、やりたいなと思っていたんですけれども、キャンプ用品とかね、集めて、キャンプをね、まずちょっとやってみようかなと思ってます。それで一番いい時計っていうのが、このマットマンじゃないかなと思って、しかもこれ定番なんですよ。なんでガシガシ使えますし、ちょうどいいかなと思ってます。でこれね、方位磁石とね、今方位磁石はどの辺なんだろう、北を指してますね。 N ってありますね。で、温度は 25.7 度、今部屋の温度 25.7 度あります。まあこれね、このぐらいの性能で十分かなと思ってます。あとはね、泥が入っていかないっていうようなことで、これをどうこうさせてみたいと思ってます。それでですね、現在キャンプって大流行りしてるらしいですね。なんで僕が思ったことはやっぱりもうみんなやっているという状態ですよね。私はいつも遅く流行りのことをやってしまうところがあります。それで一応始めるにあたってですね、ホームセンターの方とかでテントとか買おうかなと思って、見てるんですけれども、その前にやっぱりキャンプって言ったら、まあ火を起こしたりですね、もう薪を割ったりフェザースティック作ったりね、料理したりということで、ナイフをねちょっと買ってみました。でナイフはですね、松田菊夫さんという方がいらっしゃるんですけれども、その方のね、ナイフを買いました。これですね、ユーチューバーで女の子でね、サバイドルっていうハンドルネームの女の子がいまして、カホナンちゃんっていう子なんですけれども、その子と松田菊夫さんがコラボレーションして作ったモデルなんですけれども、思いっきりここにサバイドルって入っちゃってるんですね。それでこれ何がいいかというとですね、ここのね、ここがこう平らなんですね。なんで野菜とかね、肉とか切るのにちょうどいいと思いますし、あと魚釣った時とかね、それでさばくのにこの先がいい感じに尖ってますんで、これがいいなと思って買ってみました。でまあカホナンさんは狩猟免許を持っているようなんで、止め刺しができるということなんですけれども、まあ私にはちょっとオーバースペックかなっていうふうな思ってます。でね、これすごくねよく切れるんですよ。松崎幸さんのナイフってもう世界でも本当に有名な方なんで、鋼材もね OU31 という鋼ですよね。ステンレスナイフじゃなくて鋼のナイフです。ですんで、非常にまあキクさんがつけた刃っていうのは ものすごく切れるんで、あとバドニングってこう木をのですね、巻き木をですねの上からこうどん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 とやって割っていくんですけれども、
あっという間に割れるんですよね、このナイフだと。で、これ、一応これ買ってみました。これ8万8000円です。非常にあのレアなナイフで、あの本当は順番待ちで、で僕あの順番に入れなかったんですね。なんですけども、この間日曜日にですね、銀座のブレードショーっていうのがありまして、それにこう出展されててですね、それで購入したんですね。で これとですね、あともう一本ですね、これちょっと一回り小さいんですけれども、ロックターミガンっていう、岐阜にある、アウトドア用品売ってるお店なんですけれども、そこで、これも松崎幸さんと、ロックターミガンっていうお店のコラボナイフなんですね。これもちょっと一本買ってみました。まあ、こんな感じで、これ名前がね、ライチョウの L らしいんですけれども、SML ってあって一番長いやつなんですけれども、これで刃渡りがですね、だいたい17-18センチぐらいですかね、ありまして、これもまたよく切れるんですよね。こうやって見るとやっぱり大小がはっきりしますよね。こっちの方が小回りが良さそうなんですよね。で、料理もスパッと切れそうですし、あの料理するときね、こっちも非常に短いんで、もう取り回しがいいんでね、こっちもいいかなと思って、買ってみました。いずれも松崎幸さんのナイフでですね、まあご存知の方もいらっしゃると思うんですけども、この世界の菊さんって非常にあのハマグリ場でね有名で、私もねあと2本ぐらい持ってるんですけれども、これで準備が整ったということで、あとはもう、まあ飾りでランタンとか、そういうものを買うぐらいでちょっとやっていこうかなと思ってます。で時計は、この G ショックのマットマン、これを使っていきたいと思います。以上になります。ですね、こっちのナイフは、ライチョウの方はですねまだ売ってるようなんで、リンク先貼っておきます。サバイドルは入手不可ですから、もう予約受け付けちゃってますし、出たとこ勝負でたまにこう通知が入ってきて、9時からスタートしますっていうような形で、山下刃物店さんからメールが来て、それで争奪戦になるんですけれども、いつも買えないので、ちょっと貴重なナイフなんで、サバイドルナイフは、これは実際使うかなどうかなと思ってるとこなんですね。珍しくですね、このロックターミガンさんのこのナイフは、シースがですね、このライチョウの方はシースが、グリーンなんですね。でまあ通常のはこういう黒なんですけれども、なんかお店のオリジナルカラーだということで、こうグリーンにしてあるみたいです。なかなか見ることがないので、リンク貼っておきますんで、欲しい方はそこから飛んでいってみてください。あと 3本ぐらいあるっつったかな。キックナイフにしては珍しく、在庫が残ってる商品ですね。キックナイフの、松崎幸さんのナイフは、大体売り切れてます。
で、手に入れるのも結構大変です。なんで、それにすごくよく切れます。で、コンベックスなんで、歯持ちも、途中でパンとか歯が割れるとかそういうこともないんですね。非常に強いです。そういうナイフなんでね、本当は実用刀として使いたいところなんですけれども、実用はこっちで使って、こっちはね、手に入らないんで、コレクションにしとこうかなっていうふうには思ってます。それでは、今日はこの辺で失礼いたします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。